野菜室にリンゴを一緒に入れると、緑色の野菜や果物の鮮度が落ちやすい。冷蔵庫の奥に物を置く代わりに、回転トレイを使うと効率的。魚の冷凍保存時の乾燥を防ぐには、ジップロックバッグに少量の水を入れると良い。ベリー類を冷蔵庫で保存する場合、ペーパータオルを敷くとカビを予防できる。包んだパンを冷蔵庫で保存するなら、キッチンペーパーに包むと長持ちする。